食事中ですね。また後で来ようかな。もうこんなことだった。おっ、一歩ずつますよ。ほら、寄せを。よいしょ。んでもってだ。でしょ。ここでさ、何しないで。冷凍豚バラネギマクシ5本ずつこれが出して入れるんですか？どこ？よし。これちょっと。これちょっと。ポルテッカス危ねえ。もうちょっとどこつって。消毒して。もうちょっと怖いんですよ、切れすぎて。酔っ払ってるから。いいや。あと広い。怖いや。よし。一応ね、トマスも食べようかなって。3人前だよね、きっと。ですか。半分。こちらにね。でもって。
いいジャバ。なんか指踏んで切りそう。怖いよね。綺麗で最高だもんね、これ。よし。この玉ねぎ新鮮ですね。美味しいよ。メニューつける。この玉ねぎ美味しそう。これを入れたら、よし。出て。いいと思いません？切りたいんだけど。うん。綺麗で最後だね。この切れちゃうから。ズルズル切れちゃう。ニンニクだから別に大丈夫だよね。撮ってるっての家で編集するとさ、大したもんないんだけど、こうやってる時はとんでもなく大変だよね。ダメだ。溢れてる。あ、この辺どうされた。このラインもあれだな。かなり腐って冷蔵庫にほったらかしだった。ほったらかしライム辛口です。これ今5だね。入れてみましょう。多分ね、1つ2つと3つだと思うんだよな。1つじゃちょっと切ないよね。入れこれ左側2つでさ、右側が1つ3つっていうのはなんかあれかもしれないね。左側がすごくアンティみたいな感じでね。次4つどんだけな入れすぎましたね。これドロドロですよ。もうドロドロカレーっていうのは
水出すかもしれないね。水出すよ。でね、明日の嘘の分はまたここにあるんですよ、ね、だからこれを置いといてこれで食うんだけど、これも大した量だよね。でさ、ご飯炊いてないんだよ。じゃがいもが完璧。